DS BDS。 Hey guys、 東京都ね、最近アメ動画ばっか系打ちまってるで、いやもうね、視聴者様はね分かってると思うんですけどね、もう最近アメばっかなんですよね。マイブームってもんがあるんですよ。例えばずっとね、鉄球だけの動画ねやってた時期もあったし、餅ばっかやってた時期もあるし、もうそういうことなんですよね。だからもうその嵐がね今いつか過ぎ去ると思うんで、安心してください。って感じで今日はね、この前食べた霜柱ね、作りたいって言って、買ったやつがあるんですけど、こちら、視聴者様がね、すごいね、コメントでね、アドバイスね、くれて、たくさんね、来たんですよ。本当ありがたいことなんですけど、一つね、最近それっぽいの見た覚えがあったから探してきた霜柱食べたことないけどよくわからないけど、こんな感じっていう動画ね、送ってきて、これね、僕もね、数ヶ月前に見たことあったんですけど、よく見たら、うわ、霜柱やんって。めっちゃ似てんですよね。で、これね、他のコメントにもあったんですけど、台湾でね、作ってるやつでして、ネギっぽい飴なんですよね。砂糖をめっちゃね、空気入れて、もうなんだろう、もう何千何万っていうね、こう線を作って、で、動画もね、1800万回っててね、すごいバズってんですけど、1年前でこれすごいですよ、本当に。で、10分ぐらいね、やるそうなんですよね、こうやって。折り返しを。そうすると、ほんとね、すっげえ飴ができるらしいんで、ちょっとやってみます。ちょっとね、ポップの毛がね、入っちゃうのね。でポップの毛入り飴とか良くないですか、キャンディー。やべえやつじゃん。ダメか、衛生的に。はい、では、霜柱のね、分量がわかんないんですけど、とりあえず砂糖5に1対1でちょっとやってみたいと思います。水入れます、ちょっと。水飴入れます。これも入れちゃえ。全部入れちゃえ。あー多いなこれ、もち米。うわ、めっちゃもちっぽくなってんな。よし、ではリベンジですね。次はね、砂糖 300g でやります。ちょっと入れて100、もち粉はね、もうほんのちょっとだけにしましょう。うん、もうトラウマなんで。でもほんのり味がするぐらいでいいと思う。もうこんぐらいでいいや。これで煮込みます。120度いったんで、ちょっとこれで、果たしてこれでいいのか分からんけど、ちょっとこれで冷まします。さあ、これで、ダメだ。はい、リベンジです。はい、ではもうできたと思います。で、さっきね、再結晶しちゃったんですよ、砂糖が。で、基本ね、あんま混ぜない方がね、ちゃんとできるらしいんで、あんまいじんないで、今やってみましょう。なんかちょっとした衝撃でね、再結晶始まったりしちゃうんで、ほんとデリケートなんですよ。ダメだ。はい。もう何度目かわかんないんですけどね。何度もやってますよ。はい。ではね、ちょっとおっちゃん通りね、水で。ほんとね、再結晶がね、今回はめっちゃ綺麗や。やっとね、なんか砂糖で、分かった気がしますね。ほんと、俺の粒入っただけでもなんか結晶しそうで怖いっすよね。結晶、少々。ちょっと広いところに移します。おー、なんかそれっぽくなってる、それっぽくなってる。え？プロじゃね？ほら！プロプロ！すごい、全くくっつかない。もう飴をね、熟知したよね、これで。で、今までちょっと高めのね、砂糖でやってたから、結構うまくいってたんですけど、今日グラニュー糖で、ちょっと、やっと分かったんで。ちょっと持てるぐらいまで。はい、この自家製のね、この棒に引っ掛けてやってきます。これ頑張ったよね、本当に。家に引っ掛けるところ全然ないんだもん。はい、ちょっとね、飴持てるようになったんで、引っ掛けます。いきます。熱々熱々。どうすりゃいいんだ、これ。熱々熱々。これわざわざ引っ掛ける意味あんのかな？おっちゃんは、結構長く作ってたから、俺は別に、引っ掛けなくてもええんちょ？ちゃうか？なんかね、めっちゃ熱いんやけど、持てないことはないんだよね。硬くなりすぎたら、ちょっと引っ掛けるか。
すごい黄金黄金。え、めっちゃいい感じだ今。こう均等にやっぱね、こう伸ばすのが難しいっすね。あのどっちかどこか太くなっちゃうと多分ダメだと思うんで、見えるかな、こんな感じでもうすごいね糸になってるね。だいぶ硬くなってきた。これちょっと、ちょっと切ってみますか。はい、ちょっと無様なんですけどね、繊維見てください、ネギっぽいでしょ。まあ、そのおっちゃんが作ったものはね、結構ね、近くなったと思うんですよね。うん。ちょっといただいてみますか。はい、では、霜柱もどきネギ、いただきどんてぃ。さあ、霜柱みたいにサクサクいくか。飴です。砂糖飴。まあ、飴としてのね、完成度はめっちゃ高いんですけど、僕が作りたいのはこんなんじゃないんで、どうなんだろうね、どうしたらサクサクなんだろう、なんかくっついちゃうから、あのおっちゃんがなんで鉄にかけてやってんのかが分かった。めちゃくちゃ硬いんだよね、その硬い状態でこうどんどんやっていくと、もうくっつかないのが多分増えていくんでしょうね。で、俺の場合はまだ溶けかけてる時にこうやってるから、まだまだだっていう感じかもしんないね。もう一回やってみるか。はい、もっとね、頑丈なね、こう作りました。ここにかけてやっていきましょう。熱っ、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 熱っ。ではもう一回、かった。これもいい感じですね。かって。PDS 株式会社。チャンネル登録よろしく、よろしく、よろしくよ。動画のグッドボタン。